ファイナルファンタジー14オンラインシーズン6生放送新キャストお披露目告知放送さあやってまいりました、江戸さんですけども、なんですか皆さん、おかしいですか、今日はですね、新キャスト発表ということで、ちょっと気合を入れて、2D 化しました。はい、ちょっとね私も緊張しておりますけども、はい、こちらの方をですねお呼びいたしました。新キャストどうぞ。新人バーチャルタレントのグレムリンです。よろしくお願いします。あなたなんですか。じゃあこれからシーズン6江戸グレでやってくってことなんですか。合ってますか。嫌だね。嫌だね。先週のようなプレイと回線では不合格だ。江戸さんを見よ。はいはい。他の誰より長くゲーム実況に屈した。そうですね。夜食を食らい、一人煩い、老いをした。幾度も卒業を見送り、子を出したことさえない。何年も見て感じてきた。プレイは愚かで弱く、この番組を守っていくには足りないと、視聴者自身罪悔いや極晩春との戦い、配信エラーで散々思い知っただろう。すごい言われてます。仮に世界の断りが再び起ころみ、ブレーカーが落ちたとして、ブレーカーはもう落としません。今のスタッフの半数が進んで自ら犠牲にできるのか。いいや、できるわけがない。視聴者だって6年見てきたなら、できるだなんて言えないはずだ。そんななり損ないどもに任せておけるものか。私は必ず同時接続する。サブスクを良き人々を蘇らせる。NGC は私たちのものだ。どうちょっと乗っ取られるってことですか。英雄なんていなかったのさ。光の力が暴走。いや違う、なんという忌々しき輝き、光の化け物どもめ。放送はまだ終わらせない。どこまでだって続いていく。ならば覚えていろ、ヨグズヤでみんなで楽しくわちゃわちゃやるのが NGC ファイナルファンタジー14オンライン生放送なんだ。というわけでやってまいりました。 NGC 私14オンラインシーズン6 新キャストお披露目告知放送でございます。お相手は、グレムリンに辛辣なことを言われすぎて心がへこたれそうな江戸さんです。よろしくお願いいたします。はい、マイク入ってる？マイク入ってないって言われてるんだけど大丈夫？入ってる？あれ入ってないって言われてない？大丈夫？大丈夫かな？大丈夫かな？はい、入ってる、聞こえてる。 BGM チョイス上げていろいろ言われてます。はい。小さ
ないって言われてるからちょっと上げてとにかく、うん、はい、大丈夫かなはい、というわけでですね、本日はですねシーズン6が2月から始まるんですけれども、はい、装いを新たにですね、新キャストが、まあ、今日発表ということになりまして、いらしていただいております。まあ、皆さんいろいろ予想をねしていただいたりとかコメントでね、皆さんいろいろ喋っていただいていますけれども、果たして、どんな方が新キャストに選ばれたのか、はい、早速お披露目いきたいと思います。はい、 BGM 下げてくださいってすげえ言われてます。音が盛り上がりすぎてるってさあ、ちなみに、あ、それは後でいいやさあ、じゃあタップよ、マッチタップよ、はいはいはい、カメラをね、はい、それでは満を持して新キャストこちらの方でございます。どうぞ。はい、というわけで、先ほどですね NGC 最古さんと目されるグレムリンさんを光の力で、一緒に江戸さんと倒しました、私山口圭と申します。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ライトめっちゃ白くない？クエスターすごい、ちょうど当たってる。立つとね、と座り用の位置になっちゃってください。あ、なるほど、すみません、今だけ、あ、はい、はい、座りましょう。今からちょっと白くならなくなる、はい、そうですね直でしたね、今前ライト、すごい白飛びしてました。あれでしたけれども、いやちょっとね、何ですか、あの最初の冒頭のあれは、すごい迷ったんですよ、はい、悩んだんですけども、はい、うん、採用することになりまして、はい、ですね、はい、あの劇場、はい、劇場、はい、はい、もう台本渡されたらやるしかないのかなということで誰かから台本渡されたということですねはい、ですね、はい、まあ、皆さんご存知の、うん、トンツーの店長が、はい、江戸さんこれ月曜日の台本なんで、はい、ポッと渡されまして、え、ちょっと待ってくださいね、はい、なんですか、いっぱい聞きたいことあるんですけどまず確認なんですけど、はい、ポツの店長はいつも NGC の台本書いてる？書いてません、書いてない、一回も書いてません。おう、はい、店長はもともとなんか台本書くお仕事とかされて、はい、いや、されてない、されてない、されてない、全く普通に焼肉屋の店長です、はい、そうですよね、そうなんですけれども、はい、なんか私はびっくりしましたよ、それ、はい、先週行ったら、うん、スッと渡されたんですよ台本、これをやってくださいっていう、乱雑な字であ、手書きでちゃんと、手書きでワープロとかじゃなくて、はい、手書きなんですよ、完全に、はい、でここでこの BGM 入れてくださいとか、はい、ここでグレムリンが出てきますとか演出面も全部指示されてるんだ。そう、まあ、多少変更しましたけど、はい、とはいえ、まあ、ほぼほぼっていうところで、うん、あ、じゃ あのグレムリンさんの声がちょっとボイチェン気味になってるとか含めて、はい、グレムリンは要するに3人目を用意してくださいまで言われましたからね。あ、なるほどね、うん、第三者がグレムリンさんをちゃんとやるっていうところまで迷ったんですよ、はい、すげえ迷ったんですよやるかどうかをね。私も一応ほら、はい、演出やってますからいろいろね、うん、今まで放送だから、うん、さすがにちょっとこうコメントこんな感じになるだろうな、うん、みたいなのちょっとあったんですけども、はい、いやでもこれは、いや店長がね、うん、いきなりもうすぐ山口さんをね、うん、みたいな、はい、出すみたいな感じのやり方しちゃうと、はい、うん、それはそれでもったいないし、はい、ちょっと一回ね、うん、こういうの入れときましょうよ、なるほど、いうのがありまして、いやでもすっごい緊張してたんですよ、はい、はいはいはい、なんか、ええ、後でまた話そうと思うんですけども、ええ、まあ、長い歴史のある、はい、まあ、NGC の放送で 6年目ということで、はい、ええ、いきなり私が来て皆さんに受け入れていただけないんじゃないかなっていう思いがすごいあったから冒頭、はい、始まっておー、なんかすごいの出てきたなみたいな気持ちで、急になんかストンってその緊張がスンってちょっと落ち着きましたので、ね、ありがとうございます。本当にトンツ行きますちょっとね、さすがに字幕入れるとこまで考えたんですけど、はい、字幕入れるとこまで追いつきませんでした、すいませんでした皆さん、うん、もうちょっとね、いや、やっぱグレムリンなんでちょっと、
はっきりね聞こえちゃうとあれかなと思って、ね、ちょっとボイス、ね、まあでもあれですもんね、あの漆黒 の、はい、あのオープニングでも出てくるグルメさん、うわーみたいな感じで何言ってんだかマジで分かんないから、今のグレブリンさん割とちゃんと喋ってくれましたよね、そういう意味では。そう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 、しかもちゃんと店長がいろいろまあグレブリンというか、うん、まあ完全にあれですよね、うん、エメトセルクのセリフをいろんなとこに文字って散りばめてあった。で覚えていいのか、 NGC の今までをディスりまくるというこの最高さんだろこれって思いながら聞いてましたけど、はい、NGC と江戸さんのことを散々ディスってから、うん、山口さん登場というこの演出をしたかったという、はい、ことらしいので、はい、はい、いや本当ですよね。はい、まあまあまあ、ということで、はい、山口さん、はい、まあ、2月からのね、はい、シーズン6の、うん、まあ、新レギュラーとして、まあ、私と一緒に、はい、ファイナルファンタジー14オンラインを、はい、まあ、プレイしていくと、はい、いうことになりまして、はい、とりあえず一旦ですね皆さん、はい、この2人でやっていきますので、はい、引き続きよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、いやもうまあね、誰が来るんだろうとかいろいろさ、いやまあまあそうですよね、うん、なんか皆さん本当にね、いろんな方予想されてるなっていうのをちょっとコメントを見てて、はい、ね、ね、あ、すごいそうそうたるお名前が上がってらっしゃるなと思いながら、うん、それはさすがに無理だろうっていう名前もいっぱい上がってたんですけれども、そうですね、でもやっぱり山口さんの名前が結構来てたので、もうめそもないです、そんな、それでもね、あの、はい、まあ大体の方は正直、うん、14プレイヤーだったら、まあ、山口さんのこと知ってるかなっていうのはあるんですけれども、はい、まあ、知らない方もいるのかなというところがありまして、うんうんうん、なんか持ってきていただいたものがあるという、そうなんですよ、はい、まあ、もちろん、はい、14絡みでお仕事させていただいたこともあるんですけども、 NGC をご覧いただいている皆さんには、はい、NGC の番組には私初めて、うんうん、出させていただくので、はい、初めましてですし、そうですね、はいはい、まあ、ご挨拶も兼ねて、あとは、うん、誰じゃこいつっていう思いがいっぱいで、でもなんとなくコメントしづらいなみたいな気持ちで見てる方も絶対いると思うので、まあまあまあ、はい、ちょっと自己紹介みたいなものを作ってまいりましたので、はいはい、ちょっとそれいいですか、見せても皆さん、はいはい、資料があるんですね。そうなんです、ちょっと山口さんの資料があるんですね、はい、ちょっとやってきました。わかりました、はいはい、というわけで、じゃあまずはこちらご覧ください、お願いします。どうぞ。はい、というわけでですねもう有名なやつですね。あ、そうですね、皆、はい、さんをすごいす、ね、はいはい、活用させていただいているわけなんですけども、ちょっとちっちゃく書いてあるんですけども、はい、大迷宮初めてのスライド作成編ということで、はい、大迷宮だったんですね。あ、そうですね、はい、なるほど、はい、駆使してみたんですけども、はい、駆使した、割と大学2年生くらいぶりくらいかなみたいな感じのぶりくらいなんで、はいはいはい、まあね、どのくらい年月経ってるかお察しいただきたいんですけども、うん、はい、まあ、なのでちょっと、はい、テンプレートこいつ使いやがったなみたいなとか分かる方いると思うんですけども、ちょっとそ、何とそう、拙い、はい、頑張ってきたので、ちょっとよろしくお願いします。温かい目でご覧いただければと思います。はい、はい、ということで、はい、自己紹介をさせていただこうと思います。では、はい、お願いします。はい、次、はい、ということで、初めまして、山口圭と申します。どうぞよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。理想って書いてあるんですけど、あ、そうですね、はい、なんか屋さんを見たら、はいはいはい、なんか自撮り写真みたいな感じの、そういうカテゴリーだったんで、なるほどなるほど、なんかキラキラした雰囲気は理想系の、はい、女の子だ、いやいやいや、もう全然皆さん最初くらいはいいかなみたいな、うん、すごいみんなあれですから、はい、山口さんよかったって言ってますから、いやいやいや全然大丈夫ですよ。これちなみに、はい、定型文のやつは、はい、定型文のやつ、はい、自分で、はい、スクショして一生懸命こうしたらアップにできるかなみたいな感じでビヨンって伸ばして、ここはね資料をねわざわざそうそう、もう全部中から、そう、はい、ふんふんふん屋さん以外は、ええ、ここ全部自分で、ええ貼ったり貼ったりして、あ、画像をねちゃんとね取り込んでね、スクショしてね、はい、まあ、14やってる方だったら分かる、はい、あれですよね、完全に、なのでちょっとガビガビしてるんですけど、そうですね、すいません、お察しください、うん、一瞬なんでかなと思ったんですよ、資料いただいた時に、なんでここだけガビガビしたのかなと、ちっちゃい、はい、チャットの画面をビンって伸ばして、うん、はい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 、バーンって拡大して、うん、ギュンってはめ込んでこうなりました。はい、はい、はい、というわけで、名前は山口圭です、よろしくお願いします。はい、次お願いします。
はい、ということで趣味何かなっていうことで、まあ、ゲームが好きで、はい、まあ、ゲームももちろん好き で、うん、であと猫を飼っているんですよね。あ、はいはい、すみません、猫飼うって書いてないんですけど。あ、いや、でも飼うことは趣味じゃないんですよ。もうすでに飼っているうちの子を、はい、まあ、めでるというところがやっぱり好きなところなのでなんか猫を飼うのが好きっていうと、うん、なんかいっぱい迎え入れるぜみたいな感じじゃないですか。まあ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 、はい、はい、ね、猫はね吸えるんですよ。何言ってるのかちょっと分かんない。いや、これ飼ってる人は分かると思う。分かりますよね、猫吸うの。ほら、猫は吸うもの、猫は吸うもの。本当に？そう、猫吸う。猫吸いってことでしょ。猫吸いは本当に。トンツーでは猫吸いは出てこないですよ。猫吸い出てこないですね、うん、肉吸いは出てきますけれども。肉吸いは出てくるんですけど、猫吸いはね、はあ、いいんですよ。あれはちょっとしたこう肺になるいいあれですよ。スタッフが一人うなずいてますね。ね、わかりますよね。そうなの？そうなんです。俺わかんないわ。いや、もうちょっとぜひ、はい、猫飼ってください。ね、なんか最近ね、猫は、うん、あの、なんだろう、猫飼ってる人たちは、はい、現代の猫飼ってる人たちは猫を神と崇めてるっていう、はい、あ、そう、はい、もういろんな宗教関係なく、はい、猫が神であるという、はい、存在にしてるっていうのは本当なんですか？はい、本当です。その通りです。よくご存知で。そうなるのか。いや、でも確かに猫飼ってる人って、うん、ツイッターとかで上げてる人、はいはい、いや本当にすごいから、うん、猫に対しての、いや、もうだって気持ちが、うん、飼ったら分かるんですよ。飼いましょう。そうなんだ。ぜひ。マジか。そうなんですよ。分かりました。で、はい、猫を吸う、猫を吸う、で、まあ、ゲームをする、うん、でやっぱ猫を撫でる、うん、もう気持ちいいんですよね。で、まあ、またゲームして、うん、で、まあ、猫を眺め、ね、で、あの、まあ、ゲームをプレイするだけの時間じゃやっぱり生きていけないので、ええ、いろんなことをやっぱりしたりするんですけども、うんうんうん、やっぱりその合間合間にゲームのことは考えちゃうので、はい、考えるっていうのは考えるって何ですか？いや、なんかプレイするじゃなくて、いや、あそこの攻略方法どのパターンがいいんだろうなとかどういうなんかスキル回ししたら、はい、もうちょっとなんかいい感じに、うん、それ40の話ですね。スキル回しって言ってたら何とは別に言ってないですけどもいい感じにいけるかなとか、はい、なんか昨日やらかしちゃったなみたいな感じのとか、いろいろとちょっとこう考えて、うんうん、自分の中でこうイメトレですね、まさにして、あ、なるほどね、反省して、うん、よし今日こそは、うん、みたいな気持ちで、うん、その日の夜挑むみたいな、挑むんですね。挑むんですね。はい、なるほどね。をします。はい、そしてあとは、まあ、音楽も好きなので、まあ、でも聞いてるの大体サントラですね。一応聞いておくんですけども、はい、その好きな、はい、そのアーティストさんとかいらっしゃるんですか？あ、初見正義さん。今注意しようかと思ったのよ。はい、初見って言うなよって言おうとしたとやっぱ来たわ。初見正義さん大好きなアーティストさんです。そうですね、はい、そうですね、はい、わかりました。はい、はい、というような感じで、まあ、ちょっと最後ありますよ。 あと椎茸を育ててるんですけども、はい、これはあのちょっとお友達がクリスマスプレゼントでなぜか椎茸を送ってくれて、でそれを木ってこと？そうなんですよ、椎茸のなんか、はい、切り替えみたいな、 ありますよね、はい、うん、苗みたいな、椎茸育てセットみたいな、そう、苗木みたいなのがあって、うん、でそれを箱というかなんかポットみたいなのに入れて、うん、1日2回くらいシュッシュッって、うん、あの、なんだろう、霧吹きでお水をかけてあげると、うん、すごいんですよ。家で？めちゃくちゃ、そう、家で育つの？育つんですよ、それが、しかもむっちゃ立派でむっちゃうまいやつ。マジやべえってなるくらい。え、何個も生えてくるんですか？何個も生えてくるんですよ。本当にすごいの。え、それ見たいわ。すごい。でも本当に1日2回くらい霧吹きで、はい、あの、はいはいはい、お水あげればいいだけなん で、 だけなんだ。逆にあげすぎちゃうと、はい、私1回あげすぎちゃって、はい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 、ちょっとカビっぽい空気感が出てきちゃったんで、うんうん、菌類だからね。そうなんですよ、うん、あのお水洗えばそれも大丈夫なんですけど、うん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 、だからすごい忙しい方でも簡単で、気づいたらブワッと椎茸のミニ原木で合ってるの？合ってます、合ってます。合ってるんだ。はい、ミニ原木、みんなよく知ってるな。やってる方いるかな。なんかミニ原木だって言ってますね。うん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 、で収穫しても3回くらいできる。そう、できるんですよ。しかもなんかこれ言っていいのか分かんないですけど、アマゾンで1400円くらいなんですよ。あ、そうなんだ。すごい、え、安、こんなに安くて3回も収穫できて、しかもこんなにいっぱい取れるんだったら、はあ、ぶっちゃけ、うん、あの、その育てる期間も楽しめるって考えるとむちゃくちゃコスパ良くて、あ、まあまあまあ確かにね。だから、マジでおすすめっす。いや、あの、山持ってる人とかはいたからさ、あ、すごいすね、裏山で椎茸を栽培してたら、うんうん、盗まれてみたいなことは聞くのよ。本当にそういう方いらっしゃるんですね。いるらしいんですよ、本当に。ね、で、まあ、うん、
それは知ってたんだけど、うん、その家で原木を育て、うん、から育てるっていうのを見たことなかったんで、いや、でもなんか最近ちょっと流行ってるっぽいんですよね、うん、でいいよいいよって言ったらなんかやってみたって言ってくれた人とかもいて、なんか結構なんかみんなハマってくれてるんじゃないかなみたいな、まあ、私もお友達から布教された口なので、なるほどね、お友達にありがとうっていう感じなんですけど、外に置くとナメクジが食いに来るんだ。あ、そうなんだ。ナメクジだから逆に家の中で育てなきゃいけないんだ。家の中でなんか透明の湿気が逃げないようなものに入れて、栽培キット、そう、もう書いてる人いる、まさにね、うん、それですね、うん、これなんだ、スイッチのコメントで書いてる方、森の椎茸農園、そうそうそう、それめっちゃ生えてくるからマジでおすすめできる、なんかペット飼えないんだよねうちみたいな人とかでもちょっとしたペットになる、ペットじゃないけど、いやもう何言ってんだこいつって思うかもしれないんですけど、やったらわかるから、待って江戸さん、やらないで言わないでやってから言って、まあ、チャレンジしてないのに否定しちゃいけない、そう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 、やってからやっぱりペットじゃなかったよっていう分には、うん、そうか、それはそうですねってなるけど、椎茸がペットっていうのは初めて聞きましたけどねおー、なるほどね、そうなんですよ、なのでもしなんか気になる方いたらぜひ気軽に、はい、ちょっと 何をおすすめしてるのか分からない分かんないですけど、あの椎茸育てるのが今ハマってますとハマってます、はい、いうことを言いたかった、ね、趣味の部分でね、はい、分かりましたリンクむっちゃ長かったそうね、そう、直輪だからはい、はい、ありがとうございます、じゃあちょっと次お願いします、はい、次お願いします、はい、という感じの、はい、趣味をしてまして、でまあ、これとある日のスケジュール、ちょっと待ってね、はい、ちょっと文字が小さくてごめんなさいね、いや、なんかいつ寝てんの、ちょ6時から9時過ぎくらいまで寝落ちしてたりするみたいな、3時間ですよ、はい、え、いやなんか、うん、5時から6時の猫にちょっかいってなんですか猫にちょっかいしてたら寝落ちすんの、かわいいねって言ったら、うん、あ、寝てたみたいな3時間しか寝てないんですよ、いやだからまあそういう日もあるよね、あ、そうか、あくまである日のスケジュール、まあ、ある日の、別に毎日これであるとは言ってないんですよ、私だって働いてるんで、まあまあまあ、はい、まあ、それはそうですよね、毎日これであるわけじゃないですけど、まあまあこういう日もあるよねっていうね、まあ、休日的なね、はい、でも分かってくれる方いると思うんですけども、 SNS と猫っていうのは何ですか、なんかこう、はい、あ、起きた後になんかこうダラダラしながらちょっとスマホ見て、うん、なんかみんなのタイムライン、うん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 、今日こんなことがあるんだなとか、昨日こんなことがあったんだなみたいなのを見ながら、うん、なんかお布団に入って猫を撫でるみたいな、かわいいね、あったかいねって、意外に早起きなんですね、いや目が覚めちゃうだけなんですよ、ああ、なるほど、この時は、ああ、この時は、あってなって、はい、あってなってでもなんか小1時間ちょっとくらい見て、はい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 、で、ああ、いいしようみたいな、うん、で、まあ昼前からゲーム始めました、はいはい、まあ、11時だとしましょうよ、はい、12、13、14、15、16時まで5時間やりました、うんうん、はい、その後白米って書いてあるんですけどいや、まあこれは一例でしかないんですけども白米だけを食べる、まあまあ、このある日のこの日は、うんうん、まあ、ちょっと白米をだけを食べたの、なんか冷凍しておいたんで、あ、チンして、はいはい、いや、まあ白米と納豆とかごま塩とかあるんで、ごま塩、ごま塩、ごま塩ご飯むっちゃうまいですよねいやいや、別にまずいとは言わないし、美味しいんだけどさ、うん、え、それはなんだ、おかずは、いや別にごま塩はおかずじゃないじゃん、でもなくてもいいんですよ別に、とりあえずお腹が空いて集中力が切れちゃうのが嫌だから、うん、ちょっと食っとくかくらいの、あ、なんかこれグラフ作るのがちょっと難しくて、はい、本当はもう少しなんかこういい感じにやりたかったんですけど、はい、なんか割とざっくりグラフになっちゃったんで、まあ、詳細はねさすがにっていうのは、はい、なんか30分くらいこの人白米食べてるなみたいな感じに見えるかもしれないんですけど、はい、なんかどうしたらうまいことグラフが動かせるのかもう分かんなかったんでいいやと思って出しちゃったその後はゲームと猫、はい、猫寝てますけど、まあまあ大体ゴロゴロしてるんですよね、あ、はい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 、で、まあなんか夜は簡単に適当に麺をすすり、はい、まあでもコアタイムですよねやっぱりね、12時くらいで7時間半ぐらいやってますね、あ、そんなやってますかいや、うん、6時16時半から、はい、まあ24時前ぐらいだったら、まあまあ、そうですね、だいたい、うん、その7時間とか、まあ、でも7時間半あればいい感じですね、感じというのは何がって感じなんですけどね、うん、なるほどね、でもちょっとお腹空いたなって言ってなんかすすって、うん、でまあやっぱりこのそこで今度麺なんですね、あ、そうです、ここは麺ですね、はい、とりあえず手軽なんで麺もお湯入れたらもうできるみたいな感じで麺食べて普通にカップのやつですね、じゃあまあまあカップだったりしますね、なるほどね、はい、麺食べて、はい、で、うん、よっしゃここから一番のコアタイムだぞくらいの、あ、そこからがコアタイムなのか、ここ、あ、一番多分コア
アなのは多分ここですね。そこの前じゃねえんだ。そうなんですよ。あ、そうか。でもしかするとその場合によっては言ってるものとかやってるものに関してはちょっとこの辺動いたりとかするんですけど、うん、コアタイムに関しては、うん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 、まあでも、うん、まあこのある日のスケジュールに関しては、うん、まあこの12時くらいからがよりコアタイムあのすいません、ニコニコの方からですね、はいはい、フロアって言われてます。フロア入んねえのって言われてます。ほんとだお風呂のこと何にも考えてなかった。寝る前に風呂入ったりとか。いやでもこの日は寝落ちしたんですよねだそう考えると起きてシャワーだなっていう。ああなるほどね、起きてシャワーがあるか。はい外にでは出てないですもんね。出てないです出てないですもんね。出ないですもん。あ、まあ外出てないんだったらシャワーも何もしなくてもありという考えの人もいますはいはい、はい、人に合わないのであればと、はいはい、うん、それはね、やっちまったな、うん、これはいきなりこの人不潔だって思われてる、どうしよう、やっちまった、もうちょっと猫かぶっていこうと思ったのに、どうしよう、やっちまったな。ちょっと今のツッコミした人は忘れてもらっていいですかやっちまったな、これはこれはちょっとびっくりですね。いやいやいや、ちゃんと入るんで、1日1回は絶対入ってますよ。だって1日のさ、うん、半分以上ゲームやってますもんね。でもやる日やっちゃいますよね。まあ、ね、まあ、まあ、言ってしまえばね、俺もやるから、うんうん、ゲームずっとやるはやるんで、うんうん、熱中しちゃいません、ついつい、うん、でまあ何でもいいからちょっと片手前食べれるもの食べとこうみたいなとか、うん、ご飯にちなみに、はい、なんかこだわりとかはないんですか、これが好きですとか。あ、でも好きなものはいっぱいありますよ。例えば牡蠣また急に来たな白米と麺と牡蠣家じゃ絶対食べないものじゃないですか。ああ、まあ家ではほとんど食わない。生牡蠣が好きなんですか。生牡蠣好きですね。だから生牡蠣が好きっていう人と生牡蠣を食べに行くとかは、まあやる。いや、あとは、まあ、カレーとか、あと麺類がやっぱ好きなんですよね。ラーメンとか大好きなんで、家で絶対常備してますね、ラーメンは。インスタントですか、それともカップですか、それとも生ラーメンもあるじゃないですか。インスタントとカップが多いかもしれない。ちなみに、俗に言う札幌のあれだったら何味が好きですか。塩。ああ塩、やっぱりみんな塩なのかな。何か好きか。俺醤油なんですよ。ああでも醤油も美味しいですよね、うん、一番が醤油で次塩で次味噌ですね、うんうん、ああそうそうそう、私それで言うと塩味噌醤油か全然合わない。そしたらあのね、あの詰め合わせみたいなのがあったら、あのちゃんと江戸さんに醤油だよって渡すんで、はい、喧嘩にならないから平和よし。あ、まあ確かにそうか、そう、交換ができるのか。そうですよ、私はこっちのが好きだからこれで、うん、じゃあ塩渡すわっていう。そうそうそう、なんか塩食べたかったのみたいなのにはならないじゃないですか大丈夫、平和、オッケーオッケー、ね、平和、いけるいける、はいはい、というある日のスケジュール、はい、こういうスケジュールだった日もあるよとあるよということですね。はい、ことですね。分かりました、はい、じゃあ次行きましょうか。お願いします、はいはい、ということで、まあ、この日って何ですか。そうですよ、今のところ14の話あんましてないですからね。まあまあまあそうなんですよ、うん、ぶっちゃけこの人何してるのっていうので、うん、はい、まあ、なんかね、はい、あの、まあ、まあ、あの、うん、MC とかナレーションとかなんかそういうちょっとこう喋るお仕事とかをやったりとか、はいはいはい、まあ、ほんのちょこっとなんかこう、うん、声優みたいなお仕事もやらせていただいたりとか、いろいろまあやらせていただいてはいるんですけど、はい、ひかって書いてますね、うん、まあそうですね、なんだろうなっていうところで、うん、はい、なので、まあ、そういう感じのお仕事でやらせていただいていますよということですね。ちなみに右下のあれってそういう素材あるんですね、はい、あるんですよ、これが本屋さんにはすごいなあるんですよ。しかも名前が龍騎士って書いてあるまあ別に判件じゃないからね。そうそうそう、イメージとしての龍騎士っていうのね、言葉自体は別に、うん、そうなんですよ、あるんですよ。なるほどね、はい、で、あ、あと、まあ、あとお願いします、うん、光の戦士やってますもうだ先に書いてたじゃん、控えすって書いてたじゃん、もう知ってる、みんな知ってるこれ、うん、光の戦士を、うん、しかも職業なの、うん、あ、いや、まあ、何をやってる人かっていうところで言うと、まあ、確かに私は非河川かなって思ったんで、はい、すげえ増えてますけど一応フルパーティーで、あー、はい、あー、そうか、8人で、ね、8人ちゃんと揃えてきました。なるほどね、はい、全員竜なんだどこ行くんだろう、ね、いい感じのなんかもうちょっと14っぽい感じのいい感じのなんかライトパーティーくらい組めないかなと思って探したんですけど、はいはいはい、なかったっす。なかったっすね、はい、竜騎士しかなかったんで、竜さんフルーパーでちょっと今回は構成させていただきました。青前8人だったらね、はい、あるけどね、まあそうですね、パーティーでっていうのね、まあ PVP じゃんっていうことで、あ、そういう強いからね今ねじゃん、はい、はい、じゃあ次お願いします。はい、ということで、まあ、なんでこんなに FF14 今やってんのかということで、はいはいはい、あの、まあ、FF14 との出会いという話をちょこっとさせてもらえれば、なんか
この人だからなんでここに来たのっていうのがそうです、ね、ちょっとくらいは解消されるかなと思いまして、はい、ちょっとここからお話をさせていただきたいなと、うんうんうん、はい、思っています、はい、で、もう遡ること何年前だっていう感じ、8年前ですね。8年前の2018、はい、12年だから8年前。8月の末に、うん、あの渋谷のヒカリエという場所があって、はい、そこのイベント会場みたいな、うん、イベントホールみたいなのが上の方にあるんですけども、はい、そこで FF25 周年展っていうのをやっていたんですよね、はい、でこの時に、うん、ファイナルファンタジー14がまだ、旧版ですね、はい、うん、あ、そうですね、旧版の、まあ、レガシー時代の旧ファイナルファンタジー14が、うんうんうん、一応サービスはまだされている状態で、はい、この25周年展の中になんかエオルゼアカフェみたいな感じのが、はいはいはい、奥の方にあったんですよ。パネルが置いてあって、うん、ちょっとしたカフェスペースみたいな感じのがあって、うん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 、ドリンク買えたりとかで、そういうところに、はい、14の種族の格好をした、はい、モデルさんという感じで、はい、立たせていただいたっていうのが一番最初の出会いです、ね、一番最初、はい、あ、14をやっていたところからじゃないんですね、うん、じゃないです、ね、最初は知らなくて、知らなかったんだ、はい、全然分かっていなくて、はあ、何やらオンラインが11の他にもあるらしいぞくらいの知識しか正直なかったんですよ、うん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 、で、なるほどね、ルガディンの女の人ですよと、はい、ルガディンメスですよっていうふうには言われていたものの全くピンときておらず、うんうん、そうですね、分かんないですもん ね、 そうですね、ルガディンってそもそもなんだっていう、はい、はい、そうなんですよ。でこのねパネルは今見るとちょっとだいぶエモいパネルなんですけども、分かる人だけ分かってそうですね、はい、まだあの気持ちが明るかった時の闇線そうですね、まさにね、うん、気持ちが明るかった時の闇線、俺たち世界救うぜそうやつの時ですよね。そう、クソエモいキャッハー時代ですもんね、はい、うん、そう、めっちゃいい笑顔してるから本当に。そうですよね、はい、で次お願いします、うん、はい、でフォーティートの出会いということで、うん、そのね、始まる前までの印象なんですけども、はいはいはい、まあ、なんかファイナルファンタジー自体はもともと大好きで、うん、そのシリーズもプレイしていたし、大好きなキャラもいたし、うんうんうん、私ナインが一番好きですってその頃あの言って、ナインが、はい、オーディションがあったんですけど、はいはいはい、オーディションでもナインが一番好きですって言ったりとかしてたんですけども、うん、なるほど、まあ、オンラインゲームでやったことないし、難しそうだし、1個もなかったんですか、オンラインゲーム。1個もなかった、 PSO とかああいうのなく、いや、もう1個もなかったです。あ、なるほど、はい、なくて、うん、でなんかお友達でイレブン配信の人とかがちょこちょこいたりとかしてて、話を聞くとむちゃくちゃ怖いんですよね、イレブンのことを言うと、はい、そうですねやっぱそうですよね、私やってたんで、あ、でもむちゃくちゃ怖くて、はい、ネトゲ怖って思って何これむっちゃ怖いなと思って、ね、うん、怖かったですね。だからオンラインゲームって怖いんだなっていう印象、かつ難しいんだなって、まあ、あ、まあまあ、言いたいことは分かります、はい、レベル1上げるのに、あ、そう、すごい時間が、そうで、なんかもう死ぬと終わりだしみたいなの で、 うん、そうね、であとなんかもう寝ることも許されないみたいな印象になって起こされる。昔の MMO はね本当にきつかったんだ、狩りを犯すと社会的に死んでしまうのではみたいな、そういうイメージが、うん、まあ、どんどん多分こう、はい、盛られていったイメージだと思うんですけども、はい、そんなイメージをちょっと植え付けられていたので、うんうんうん、いや、ガチで怖えぞみたいな気持ちがいたのですごい緊張してて、はい、で、まあ、なんかその当時あの旧ファイナルファンタジー14だったんで、はい、なんかいろいろあったっぽいなみたいなのをちょっと調べたら、いろいろ書いてあって、はい、なんかインターネットにいろいろ書いてあるなみたいな感じで、何があったんだろうな一体みたいな感じで思ってて、あとなんかあのスクエリの人って単純になんかみんなちょっと黒ずくめでサングラスかけてるんじゃないかみたいなイメージ、なんでだろう、わかんないんですけど、なんか持ってたんですよね。それはなんでですかね、すごいなんか黒ずくめのイメージ、全然想像つかない、それは野村さんの話、いや、わかんないですけど、なんとなくイメージとか、あとその昔アルティマニアって攻略本あったじゃないですか、アルティマニアとかで、はい、あのその作った方のインタビューのページとか、 ああいうの読むの大好きだったんで、ああいうページとか読んで、多分そういうなんか雰囲気の方の印象が強かったんだろうなっていう、なるほどね、のでみんな黒ずくめなんじゃないかみたいな、ちょっとなんかこういう感じで怖い人たちだったらどうしようみたいなイメージがあったんですよ、はい、でなんかまあちょっとどっちかっていうと怖そうだなっていうイメージが強くて、はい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 、言ってたんですよね。で次お願いします、はい、はい、で、25周年展が3日くらい続いたんですけども、うん、ね、終わる頃の印象としては、うん、まあなんか、うん、ゲームあのいろいろあったとは聞いたけども、うん、何やらすごいことが起きて
ってるっぽいなみたいな、今思うと多分そのメテオ計画のことでダラガムが落ちてくるぞみたいな、その前兆くらいだったのかな、はいはいはい、でなんかちょっと調べたんですけども、うん、多分その頃に旧ファイナルファンタジー14の最後のアップデートがかかったとか、そのくらいのタイミングかな、ちょっとなんかごめんなさい、私その頃はプレイしてないので、あの正確な情報じゃないので、うん、ふわっとしてる感じなんですけれども、はい、なのでなんかまあでも漏れ聞こえる話を聞く分にはなんか面白そうなことやってんなみたいな感じでちょっとワクワクしてまして、でなんか、まあ、いらっしゃる方が、はい、みんなやっぱりなんかそのガチ勢の方だろうから怖いと思ってたんですよ、まあまあまあ、なんかレガシー先輩ですからね、レガシー先輩、レガシーパイセンは怖いイメージちょっとあるかもしれない確かにそうちょっとあって怖いイメージが、うん、でなんかドキドキしてたんですよね、はいはいはい、なんかこんなんじゃキャラじゃないとか言われちゃったらどうしようみたいなのとかブガリンじゃないみたいなこと言われちゃうとね、はい、なんかいろいろドキドキしてたんですけれども、うんうんうん、なんか会ってみたらめっちゃみんないい人たちですごい全然怖くなくて、あのあれなんか私ネトゲに対するイメージマイナスすぎたなっていうのでちょっと反省したくらいなんですよごめん、まあ、みんなっていう気持ちになるくらい、ね、本当にそうみんな人たちで触れ合ってみないと分かんないな、うん、確かにあります、ね、まあ、思い込みは良くないなっていうのを改めて気づかされたんですけれども、で、まあ、なんかスクエニの方たち怖いだろうなって思ったんですけども、黒ずくめじゃなかった、黒ずくめ集団だろうなと思ったんですけどもなんかそこ言うほど、はい、言うほど黒ずくめじゃないなと、うん、ね、そうですね、はい、うん、サングラスは当たってたかもしれないけど言うほど怖くはないなと、うん、あんまり黒ずくめの集団は、まあそうね。今どっちかっていうと声優さんの方が多いですけどね。男性声優さん黒い服しか着てない事件。黒ずくめ事件が。かなり起きているんだ。かなり起きているっていうのは聞きますけど。はい、そうなんだ。そうそうそう、じゃあなんかあれですね、うん、スクエニックスさんから声優業界に移ったのかもしれないですね、うん、なんか黒ずくめ流れが ね、がうん、あるのかもしれない、はい、うん、そうで、まあなんかどっちかというとなんかこう面白い、はい、お兄さんたちでは、うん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 、って思ってちょっと気になったんですよ、はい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 、で気になったし、うん、面白そうだしもともとゲームも好きだし、そのファイナルファンタジーシリーズは大好きだったしっていうのもあって、はい、まあ、ちょっとあまりにもイメージだけで敬遠していたなって反省もして、うん、でユーザーさんが本当に皆さんいい方々だったので、はい、まあ、終わったタイミングで、うん、あの、まあ、ご挨拶をする時に、はい、あのもう今思い返してもなんか誰に言ったのか覚えてないくらいではあるんですけど、はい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 、なんかそのご関係の方に、うん、なんか私 FF14 やってみますって言ったんですよ。なるほど、でもこれってよくあるじゃないですか、まあ、業界的には、まあまあ、リップサービスで言う人はたくさんいますから、そうそうそう、私やってみますっていう、はい、います、なんかそのくらいのテンションなんだろうなって自分の中でもちょっと思ったんですよ、うん、そのイベントの空気に当てられてテンションすごい上がってよしやるぞみたいな気持ちになったものの、はい、今すぐできるわけじゃなかったんですよ、うん、この時、うん、まだその旧ファイナルファンタジー14のサービスが、はい、まあ、もうそろそろ一旦閉めますよっていうタイミングだったので、うんうんうん、今から新規で始めるとかが確かできないとか、うん、そんな感じだったのかな、その時に、ね、確か、うん、ちょっと8年前の記憶なんでちょっと違ってたりとかしたら申し訳ないんですけども、はい、そうで、まあ、旧の時だからね、はい、うん、で、まあ、できなくて、でもまた来年申請として新しく発売しますよっていう話は分かってたので、うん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 、その新しい申請したファイナルファンタジー14やってみますっていう感じで言って、うん、まあでも言うて最短でも多分半年後とかそのくらいだったと思うので、ここからね本当にやるのかな私くらいに気持ちでいたんですけどもまあそれでもとりあえず、はい、あのクローズドベータ始まります、オープンベータ始まりますみたいな話が流れてきてたので、はい、ああじゃあちょっと応募すっかと思って、うん、でまあちょっと今隠れちゃってるんですけども、クローズドベータは、うん、あの抽選に漏れたので、あ参加できず、さすがにね、はい、それであれだ、スクイーンさんに言って、うん、クローズベータあのくださいとか言わなかったんですね、あもう そんな身分じゃないので言えないですよ、そんなことそんな身分じゃないですか、はい、なるほどね、はい、あの普通に抽選から漏れて、うん、あ残念だなと思って、うんうんうん、でオープンベータは普通に皆さん参加できるものだったので、はいはいはい、まあ、オープンベータとして参加して、うん、右も左も分かんねえと思いながらとりあえずやって、まあそうですよね、最初は画面酔いがひどくて1時間で1回閉じました、あ、なるほど、酔うのか、すっごい酔っちゃったんですけども、そっかそっか、なるほどね、うん、そう、まあまあでもそれはやっていくうちになれたんですけども、なんかその始めた時の話はまたおいおい話せればいいかなと思うのでちょっと置いといて、うんうん、でオープンベータに参加しました、はい、次お願いします、次、はい、で、うん、その後に発売しますっていうイベントがですね、はい、まあそこからおよそ1年後ですね、1年後2013年の8月27日に、はい、また渋谷ヒカリエ同じ場所であったんですよ、うん、でこのイベントに呼んでいただいて、はい、でそこでこう
ステージイベントがメインだったんですけども、ステージイベントを見にいらっしゃっているお客様方とちょっとお話しさせてもらったりとかして、でその時に確か、PLL と発売日に、となんかお話みたいな、そんな感じのステージだったのかな。なるほどね。が抽選で当たった皆さんが見に来るみたいな、そういうイベントだったんですけども、ちょっと覚えてる方がどのくらいいらっしゃるか、もしくは見てた方がいらっしゃるか分かんないんですけど、コメントでもあるんですけど、そのヨシが泣いた日っていうことで、ヨシさんがですね、すごい男泣きをされたんですよ。なんかあんまり言うなって多分これ言われると思うんですけど、ヨシさんもう書いちゃってますけどね。いやでも真ん中に書いてますね。でもめっちゃ私はこれですっごい、このゲーム、本当にちゃんとやろうっていう気持ちになったんですよ。なるほど。なんかふわっとやってて、なんか画面酔いするし、なんか難しいなっていう印象のまま、オープンベータをプレイしてたんですけども、なんかその吉田さんが泣いてるのを見て、すごいこっちまでグッと来てしまって、その今までのご苦労とか私は全然分かってない状態なんだけども、なんかそれをもらい泣きしちゃうくらい、すごい、なんかいいステージの、まあ、締めで泣かれてたんですけども、締め方で、うわこれ私本当にちゃんとやろうみたいな気持ちになって、本当にちゃんとやろうっていう気持ちになって、でまね、そう勝手にもらい泣き時間極まるっていうところまで行って、もう自分の中で FF14 っていうゲームがすごいなんか、なんだろう、なんか大事なものになったなっていうのがこのタイミングだったんです、すごいな。今の吉田さんとこの時の吉田さんはどっちが忙しいんだろうね、どうでしょうね。また多分忙しいのもジャンルが違う気はするけれども、そうそうそう、立て直しの時の、苦労と、今の新しいコンテンツをね、また次のどんどん出していく漆黒の前とかさ、多分それはそれ大変だったと思うから、なんかでも新しいことを始めるっていうのはまた全くきっと違う忙しさですよね、どうなるかわからないっていう状況もあるでしょうし、まあ、でなんか多分きっといろんな思いも安田さんの中ではあって、たんだろうなっていうのを勝手に私は考えて、もらい泣きしてたわけなんですけども、なんかまたその直前にソケンさんが喋ってらっしゃって、そこからバトンタッチみたいな形で吉田さんがなんかもうグッとなってる状態でお話しされてて、もうね、やばい、あの映像は本当にいい。なんかちょっと書くか悩んだんですよ、これ。なるほど。あんまり触れて欲しくないのかもしれないなみたいなのはあるかもしれないなって思ったんですけども、男だしねみたいなね。でも私はやっぱりこの、あの時のあの吉田さんのその思いが伝わってこなかったら、多分ここまでハマってなかったんじゃないかなっていうのも正直あるんで、まあ、これ書かないともう NGC でこの先プレイはできないなって思って、ちゃんとなんか全部出してこうと思って、まあ、今まで言う機会もなかったもん、ちゃんと言われて、まあ、放送は、まあ、リアルタイムかちょっと分かんないですけど、まあ、大体いつも NGC の放送吉田さん見てくれてはいるんで、まあ見てますよ。ただすいません、吉田さん、ヘイヨーの方が多分恥ずかしいから大丈夫。そっちの方がよっぽど恥ずかしいから、そっか、もうそっかそっか、あれ全部ネットに広がってるヘイを全部消したいって言ってたから、それに比べれば全然、そっか、そうそうそう、確かにそうかもしれない、いやでもヘイを好きですよ、私ヘイを好きです。では、よくあんなとっさに出てきますよね、ヘイヨー、ヘイヨーって言えないもん、あんなだってラッパーできないですよ。いや本当にすごいなと思って、これが演者力か見習わねばっていう。そう、吉田さん開発っていうかプロデューサーでディレクターで取締役なのに、そうあれができるんだ。あの演者力何なの、っていうくらいの、本当に戦闘力53万みたいなレベルの、ちょっとね、演者力53万、あれは本当にすごいと思いました。はい、という、ね、ことがありまして、はい、私、ファイナルファンタジー14という、まあ、新生ファイナルファンタジー14、当時だったんですけども、あのすごいちょっとちゃんとやろうという気合を入れてこのゲームをプレイ始めましたというところなんですね。はい、お願いします。はい、で私はエオルゼアの地へ降り立ちましたと。こういうエオルゼアじゃないですね。あ、まあ、まあそうですね、これあの、ルガディンメス、メスというかルガディン女性の格好をして、いつだったかのファンフェスの時にちょっといい感じの空があったので、これいい写真ですね。はい、撮ったんですよ。かっこいい。はい、ということで降り立ちまして、こんにちは、ということで、これまた解像度荒いんですけども、気にしないでください、はい、という感じですね。はい、はい、じゃあ次お願いします。次で、ここからはですね、あの、まあ、いつもどんな感じでゲームしてんのみたいな、軽く、ちょっとこれは軽くになっちゃうんですけども、お話ししたいなと思っていて、
メインキャラとサブキャラが、はい、サブキャラがいて、でこの今書いてあるマカロンっていうキャラがいるんですけども、はい、このマカロンっていうキャラが、うん、なんだろう、うん、皆さんと一緒に遊んでいただく用キャラというか、うんうんうん、あーなるほどなるほど、マカロンというキャラで皆さんと一緒にいつも遊ばせていただいているんですけども、そうルガじゃないのかっていうねコメントもあったりしますけども、ね、これ後で話すのでお待ちください、うん、はい、はい、でメインジョブとしては、うん、このマカロンちゃんは白魔導士で、はい、サブジョブとして暗黒騎士とりあえず挙げているので、はい、まあでもメインは一応白魔ヒーラーで、うん、この子はやっていこうかなくらいに考えてるキャラなんですけども、はい、めっちゃ可愛くないですか写真、どうですか私がね、はい、どのゲームやっても自分がその、うん、女性キャラを使うことがないので、あ、はい、なるほど、そうそうそうで、うん、正直、うん、ネットキャラの女性キャラって全部俺ネカマだと思ってるんで大体がネカマだと思ってたんですよ。あ、なるほど、そうだけど、はい、14は違う、14違いますよね、14は違う、あとね、はい、実はドラクエ10も結構違うんですけど、 あれもそう、だからちゃんと女性だったりっていうのを聞くんですけど、そうそう、だからね14の前まではそれこそ11の時とかは、うん、間違いなく全員ネカマだと思ってたんでそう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 なんだそうそうなんですよ、いやまさにそうだったんではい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 、うん、あ、お前そ、うん、うわなるほどみたいな、こんな可愛いキャラなのに、うん、いざ会ってみたら男じゃないかみたいな、うん、そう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 、うん、まあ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 、そうそう、なんだけど今時代的にやっぱり変わってきて、うん、女性がすごくゲームをやるようになったんですよ、うんうん、で MMORPG なんて、うん、昔は女性なんか全然やってなかったっていう時代だったから、はいはいはい、そうオンラインのゲームは特にっていう、うんうん、いや全然変わったなっていう、だから最近は別になんか全員仲間だと思ってやってるわけじゃないんですけど、うん、そうそう、でもなんかそこにあんまりこうなんつうかバイアスをかけてない感じにはなりましたね、そうですね、なんかイベントとかでも、うん、年々といったらあれなんですけども、うんうんうん、だんだんお会いするそのプレイヤーさんが、うんうん、女性率がどんどん高くなってるんですよ、うん、そうですね、やっぱり一番最初そのさっき書いた光栄のイベントの時とかは、うん、結構圧倒的といったらなんですけども、うん、ほとんど男性のイメージが、まあ、ちょっと8年前なんでうろ覚えではあるんですけども、うん、割と男性がほとんどだから、はい、そんな多分女性が多かったら覚えてると思うんですよ絶対、あ、なるほど、だけど割と、うん、まあ、こういうイメージでこういうイメージから外れてないなくらいの感じ、うんうん、ただすっごい皆さん優しかったっていうのはもう間違いないんですけども、ねえねえねえ、男性が多かったんですけども、うん、なるほどね、年々どんどん女性で、はい、なんか皆さんしかもすごい可愛いんですよね、うん、そうですね、ちゃんとおしゃれしてるな、そう可愛いんですよ、なんかなんかいやほらクラフターとかやってるじゃないですか、うんうん、で自分のキャラクターにそのおしゃれ装備みたいなのが、うんうん、作れても作んないんですよ、はい、これ誰が着んのかなとか思いながらね、うんうん、だけどやっぱりみんなすげえいろんな格好で被ってる人がほとんどいない状態で14なんて、うんうん、はい、そうみんなやってるから、うん、すげえなーと思ってますね、あ、うん、そうですよね、いろんな服をねみんなちゃんと着こなしてそうそうそうおしゃれにね、あとなんかこうリアルイベントとか行くと、うんうんうん、自キャライメージのなんかこう、はいはい、ちょっと服じゃないですけども小物持ってたりとか、なんかさりげなく取り入れていたりとか、あとはなんだろう、カップルでいらっしゃったりご夫婦でいらっしゃったり、いますね、そう印象的なのが一番最初にお会いした時はご夫婦で来ました、で次お会いした時は小さなララフェルちゃんが生まれましたでその次そのララフェルちゃんがまた大きくなってるんですよみたいな、なんか一緒に家族になって成長しているんじゃないかみたいな感じの方とかもいらっしゃっていてなるほど、なんかすごい時の流れも感じるとともに、なんか一つの命がまたエオルゼアの地に生まれたなって気持ちに勝手になってますから、いくつからやるのかな14その子でもなんか、はい、本当に小学生くらいの方とかで、うん、もう自分でしっかりと喋れる意思がある方とか、うんうんうん、お子様とかがいらっしゃって、はいはいはい、お父さんとお母さんと一緒にいつもプレイしてますとかっていう、なんかイベントに来てプレイちょっと、ね、レクチャーした方がいいのかなみたいな気持ちになって、うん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 、なんか触り方わかるみたいな感じで聞いていたら、うん、いつも一緒にやってるんで大丈夫ですって言ってカチカチカチってちゃんとねそう、うん、設定も含めて全部やっちゃうみたいな、いや子供の方がねああいうのねすぐ覚えるから、そうすごいですよね、吸収力が全然段違いそうなんですよ、こんなに小さな皮下腺がいるって思って、うん、そうそうそう興奮しました多分そうね俺のね、うん、10倍上手いと思うその子たち
なるほどね、あの吸収力は半端ないから本当に。そう、 AOE 見えてるもん。見えないんですか？嘘正確には見えてんだけど、はいはい、動く反応が遅いの俺は。それじゃあちょっと頑張って鍛えていきましょう。で間に合わねえなってなって諦めんの、うん、いやそれは甘いですエさん、それは甘いです。 あ置かれてる、うんってなって、うん、なんかうんたんうんたんがね、うん、2回ぐらい入るの俺の中で、はいはい、それであ、うん、無理ですってなるんですね。あ、はい、じゃあちょっとあれですね、うん、シーズン6反射神経鍛える動きもやりますか、はい、脳トレからやんなきゃダメな気がするんだけどはい、はい、という感じでこのマカロンちゃんというキャラクターは、はい、まあそのメインキャラではないんですけども、はい、サブキャラとして皆さんと一緒にこう遊ばせていただいて、うん、一緒にいろんなプレイをさせていただいているキャラクターとなっています。はい、はい、次お願いします、はい、でまあこれマカロンちゃんのあれなんですけども、うん、まあ、どういうコンテンツが好きかっていうところで知ってる方知ってるかもしれないんですけども、うん、私バトルコンテンツが無類の、はい、無類のバトルコンテンツ好きでございまして、はい、存じております。あ、はい、そうですか、恐れ入ります、はい、あのね、はい、好きなんですよクラフト委員会からもちょっと言われました。あ、本当ですか。山口さんに決定して、うん、はい、あの、はい、あ、今後、はい、バトルしかやんないんですねみたいないやでもそれそう思われちゃうのがちょっと怖かったんですよ ね、 ね、まあまあまあね、うん、なんか山口来たらさ、なんか NGC の雰囲気変わってさ、うん、なんかバトルしかやんなくなっちゃったみたいな風に思われちゃったら、はい、うん、それはちょっと申し訳ないので、うん、まあまあまあそうね。あとはでも私はバトルは大好きなんですけども、うん、バトル以外の14のコンテンツももちろん大好きなんで、はい、それも含めて全体的にこう見ていきたいけども、バトルはまあ力が入っているよと、はい、自分のプレイスタイルとしては力が入っているよということで、うん、はい、はい、いや、絶やってるぐらいだからね絶面白いんだな、本当にマジで面白いんだな、絶の面白さをちょっと教えてくださいよ。え、1時間じゃ足りないけどいいですかちょっとかいつまんでかいつまんでもらって、少しで、あー少しで、なんか、はい、じゃあ今回の絶アレキサンダー、はい、もそうですし、まあその前の、絶あるテーマとかも、まあ、そうなんですけども、うんうん、絶っていうコンテンツってまず、はい、挑むのに私はすごい緊張感を持って、あ、まあまあまあそうですよね。で最近の霊式っていう言い方をするとよくないと思うんですけども、まあここ最近のその霊式レイドコンテンツっていうのはもう少しゆったりした気持ちで挑めるコンテンツで、なるほど、でその割とまあ緩急ついている中で絶に挑むのってやっぱ半年とか数ヶ月、7ヶ月に1回とかそういうペースな気がするんですけども、その絶が来たぞっていう期間はむちゃくちゃ、はい緊張感が常にあって、はい、まあ、没頭して常にその最初に書いてたその、はい、ゲームしてない時もゲームのことを考えるって言ったと思うんですけど、あの時も、もうずっと、はい、あらゆるやり方を考えたりとか見たりとか、なんか形式でゆったりなんだ、うーんってみんなも言ってますよ。 ゆったりって言ったらちょっと語弊があると思うんですけども、絶に比べるとっていうニュアンスで聞いてほしいんですけども、もちろん霊式もすごく難しいんですけれども、うんうんうん、まあ、実をやってる時は霊式じゃないんだからちゃんとしなきゃっていう気持ちになるくらいには、はい、多分気持ちの入れ方が違うのかもしれないなっていうのがあってなるほど、ね、でもやっぱり本当に誰かが死んだら、うんうん、その時点で終わりだし、はい、あの、うん、しっかりと考えうる、はい、その最良のスキル回しだったりとか、うん、タンクだったらバフ回し、ヒーラーだったらヒール回し、 DPS だったら本当にそのシナジー回しとか、うんうんうん、そういったあたりを綿密に打ち合わせして、うん、ちゃんとやっていかないとクリアできないような、うん、もうなんか仕組みになっているので、はい、そのあたりが本当に多分開発されている方々は苦労されていらっしゃると思うんですけどもなんかうわーなんかここをやられたなみたいなのもあったり、あと演出面とかも長いコンテンツなので、あの、まあ、ちょっとドラマチックな演出があったりとかしていて、そういったところとかもなんかやっていてすごい楽しいんですよね、うん、はあ、すごい、先生なんか語っちゃって、いや全然語るのは OK で、はい、うん、むしろどういう方かっていうのを皆さんにね、はいはい、あのお伝えする放送なので、はい、まあ、そのぐらいこう絶にも練習をゆっくりと言ってしまうぐらいのあとそのさっきちょっとコメントで今あったんですけど、はいはい、ジョブアクションを眺める放送って何ですか何ですかそれは。ジョブアクションを眺める放送って見たことないですけど、ジョブアクション眺めませんか。ごめんちょっと何言ってるか分かんないですけど、江戸さん、うん、今、はいはい、やってらっしゃる、うん、そのまあ、メインジョブのスキルって全部わかります、うん、よね、一応一応わかります、ね、あの全部 100% って言われると、うん、
ちょっとなんか、はい、あんまり突っ込まないくれって言いたくなる感じになるんですけど、はいはい、一応でも一応効果は分かります。全部このスキルはこういう効果みたいなのは分かる、うん、なんかそういうのがファイナルファンタジー4って、ね、うん、はい、いっぱいいっぱいジョブがあるじゃないですか、うん、で本当にすごく細かく、はいはい、ジョブの調整とかされているじゃないですか、うん、火力だったりとか、うん、スキル の, その効果だったりとかっていうところが、はい、でそれが大型アップデート、うん、グレンとか、はい、装填、それから漆黒みたいな感じで変わっていくにつれて、うん、いろんなスキルが入れ替わったり効果が変わっちゃったりとか、あ、ありますね、はい、なくなったり、うん、もしくは増えたりみたいなのがいろいろあって、うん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 、それがじゃあ、うん、今自分がじゃあ例えば私は暗黒騎士をやっています、うん、暗黒のスキルが次の 5.0 でどう変わるのかっていうのが、うん、発表がその先にメディアさんで発表されますって言った時に、うわお前ら乗り込めみたいな勢いで俺たちの暗黒騎士がどう変わるのか見るぞみたいな感じで真っ先にこうね、電撃さんファミ通さんのこと細かに書いてくださってるページを見て、スキルの説明読んで、なんだこの新しいスキルどうやって使うんだみたいな感じを皆さんとコメントで議論しながら話したりとか、うわこのスキル本当になくなるんだなとか、この効果に変わるのマジかとかっていう、もう一喜一憂する1スキル1スキルにっていうのをやろうと、なるほどね、やってて、まあそれはバトルの方に関してはそう、うん、大好きじゃないですかバトルが、はいではい、ほら私はクラフターとかギャザラーのスキル変わるときとかは同じようなことになるから、うん、そうこれだったら、結局 CP いくつなきゃいけないのみたいな感じになるわけですよ、うん、はい、だからそこは気持ちはよくわかります。あ、よかった。携わってるものが違うだけで、まあ、方向性がね違うだけでってことですよね、うん、紐づいてるものが、うん、まあでもじゃああれですね、うん、クラフタースキルが、うん、を眺める会ができるってことですよね。前、まあ、ちょっとやりましたね、この間の漆黒になって変わってっていうので、ほら深刻、あ、新そのスキル回しになってみたいな時にマクロを作ろうみたいなのをやったりはしたんで、そうそうそう、いやでもマクロが作れるっていうのは本当にすごいことだと思うんで、うん、教えてほしいですもん。いやもうね、うん、なんだろう、結局まあ、数学みたいな話、うん、算数なので、うん、足し算引き算だから、いや算数できないんですよね。算数はできるでしょ。算数できないんですよ。算数できなかったらバトルもできないじゃん。いやもうだからさっき書いたその、うん、なんかある一日の、うん、なんかあれみたいな感じのスケジュールみたいな、あの円グラフとかも、はい、なんかこれ何パーセント入れたらどのくらいになるんだろうなみたいなのを結構勘で入れてましたもん。この辺なんか 50% くらいにしとくかみたいな感じで、はい、ちょちょちょってやって算数できないんですよ、ね、ギャザクラはやんないですか。やるやる、一応やってはいて、いるけどって感じぐらい、一応そのクラフターもそのメインキャラの方はなんですけども、全部その最終装備にして、はい、一応最後まで座れるくらいの禁断は指定はある感じではあるんですけども、ただスキルマージョンを一から考えることは私できないんで、あ、まあ、なんかねそれに関しては今までのやつを変えていく感じが多いので、うん、完全に一からっていうのは実はあんまないかもしれないですね。いやわかんないですって言っちゃうから多分ダメなんだろうなと思いつつ、なんかだからそのいろんな方の書いているのを見て、なんかこう、あ、まあまあまあ、こういう風にやればこのなんかあれは完成するのかと思ってコピーペーストしてマクロに貼っ付けてやってみて、あれ割れたのなんでだろうみたいなのをやってるから、もうねすごいねダメなんですよ。金策もできないし、でさっきグレムリンがもし言ったとしたら、算数もできない、計算もできず、素材を無駄にし、金策もできずみたいなのつらつら言われるだろうなっていうくらい。金策って、おそう、なんかバトル班の人って金策ってどうするんですか、はい、俺バトル組の人、そうそう、クラフトは、まあ、正直一番儲かるのはギャザラだと私は思ってるので、本当にお金が欲しいんだったらギャザラをやるっていう感じなんですけど、うんうん、まあ、でもコツコツやらないといけないですよね、うん、そうそうそう、一番ぶっちゃけ楽ちんなのは、うん、あれですね、死者の宮殿とかって分かりますか、死者の宮殿とかの、うん、そこは分かります。あ、本当ですか、はい、上の方に潜るとレアドロップするので今だったらですけど、はい、例えばブラックペガサスホイッスルとか、ああいう売れるんだけどもレアですっていうようなアイテムとかが数千万で売れたりとかするので、セルピッティ出したりとか、あとはちょっと前までそのどう忘れちゃった、あそこバルデシオンアーセナルっていうエウレカだ、はいはい、エウレカ、禁断の地エウレカっていうところに最後に高難易度ダンジョンみたいなのが追加されたんですけども、なんかそういうところでレアドロップするミニオンとかアイテムとかがあって、まあだから要するにレアドロ狙いで、まあ自分は勝手にどんどんやって勝手になんかポケットに入ってくるからこれ売っときゃいいやみたいな
言うとそれだけで数千万だったりするから、勝手にポケットに入ってくるから、 それでなんかこう、あうまいうまいってなったりとか、あとは地図行ったりとかですかね。本当になんかぼやっとやる感じだったら、いや、戦闘バトル好きなんですね。そうですね、だから脳筋って言われますよね、きっとね。あのね、別にこれ私ね、脳筋だから選んでるわけじゃないんですよ、はい、だけど、どうしても NG シーンの出演者の女性の方は脳筋しかいないんですよ、今誰しもが、嘘、バーチャルタレントの、まあ、2人っていうかそのあれなんだけども、片方はそうでもないんだけど、あのもう片方は、どっちだ、ここの方なんですけど、ものすごい脳筋なんで、はい、もう脳筋のために生まれたような子だから、お話し合いそうとかもそうだし、他の、まあ、火曜日のみりんさんもそうだし、まあ、今は最近出てないですけど、のみさんとかもそうだしっていう、で、なんかね、別にね、選んで脳筋選んでるわけじゃないんだけどな、また脳筋、でも皆さん脳筋がお嫌いじゃないんだったら、はい、よかったらっていう気持ちで、はい、私はそこは、大丈夫だと思います。あのみんなが本当に嫌だったら、あのそう、視聴者もっと減ってると思う今日あ、そっか、そっか、如実に数字が出てくるのか、ドキドキするのそれ、すいません、はい、なので、こいつ算数できてないなって思われる時があるかもしれないんですけども、その時はそっと、そこの算数は間違えているとおっしゃってください、はい、ただ、ありがたいことに、はい、あの FF14 のおかげで私素数は覚えました。いや、ギミック14で素数覚えた。ギミックで素数が出てくるじゃないですか、はい、あれで、うわ、素数ってなんだっけなみたいな、10年ぶりくらいに聞いたなって思って、1って素数だっけみたいなところから始まるんですよ。なるほどね、0は素数かなみたいな、分かんないなと思って、で調べ始めたんだ。間違えて、で、なんで間違えたんだろうみたいな感じで調べてみたいな。1は素数じゃないんですよね、確か。でもゲームでなんか覚えるってあるから、実際、そうそう、いや14からもそうだし、漢字系とかは特に、漢字、英語、あとなんかちょっとした小回しというか言い回しとかもありますよね、こんな美しい日本語あるんだなみたいな、そうそう、は確かにゲームからっていうのは多いですね、あ、なるほどね、そうなんですよ、だから算数も素数も覚えられる FF14、ありがとう、ファイナルファンタジー14じゃあ資料まだあるんですね。もうちょっとだけ次があるの、もうちょっとだけあるはず、ま、うん、もうちょっとだけあるよ、はい、そうそう、バトルが本当に大好きで、はい、まあ、実もやっちゃうぞというくらい好きです、はい、うん、ですと、はい、はい、で、楽しすぎて、寝るのも食べるのもトイレも忘れちゃうなっていう時期が本当に、これダメですね、はい、これはダメ、ダメなんですよ、怒られるやつ、はい、本当にダメで、あの今日来てるんですけども、はい、今日あのマネージャーさんにもはい、はい、怒られる、怒られるんだなんかすっごい痩せたけど病気え、痩せるくらいなの、いや、もうガリガリに痩せた時期あってやり続けててってこと、そりゃダメだ、ガリガリに痩せた時、それダメだよちょっと風呂について触れるのはやめて風呂も入ったから風呂に入ってください、風呂もちゃんと入って、うん、ここに風呂が書いてない時点でちょっと風呂がないがしろになってるんですよ、だからそれが問題なんだ、だって入らなくても死なないじゃん言っちゃったよ入るけど入らなくても死なないじゃんこれはひどい、わかるけどさ、はい、入るけど、うん、死なないじゃん、死にはしない、だから書かなかったんですよ、とりあえず人に会わなければ確かにねいいんだって、家に猫しかいないし、いいし別にと思って、うん、とりあえずどうしてもフラフラしたら食べるし、はい、うん、そりゃそうだね、うん、トイレは我慢しちゃダメですよ、眠くなったら寝よう、でトイレは借金待ちの時に行ける、あ、なるほどね、あ、これ割と長そう、ああ、まあありますね、感覚で、この時期はまだ、うん、あの、借金待ちというか、はい、申請した後、コンテンツファイナーに申請した後に、予想待機時間が出なかった時期だったんで、いつシャキるかマジで分かんねえっていう状態 でその頃プレイステーション4でプレイをしていてなるほどであれプレイステーション4の素晴らしいところって、シャキンって言ったらコントローラーからシャキンが出てくる設定にできるんですよ、あ、はいはいはい、で、うん、それを知っていたからワイヤレスでちょっと察した方いるかもしれないけどワイヤレスで音を大きくしといて、あの持ってってトイレのドアの前に絶対聞こえるように置いといてトイレしてでシャキンと落としたらやばいやばいやばいって言うからいや、2歳で帰るみたいな、それはさ、
やべえも何もねえじゃん、シャキっちゃってんだから。いやシャキだからこの40秒のうちに何とかして部屋に戻らないと、早く手洗って早く手洗ってみたいな最悪だよもうっていうことをやってて、うん、ガリッガリに痩せて怒られましたそれは怒られるわ、はい、だから忘れないでってちゃんと自分に書いたんで、そうね、ちゃんと今しめとしてね、ちゃんと、ね、はい、そういうことがあったから、はい、そういうことはしちゃいけないんだなということで、うん、あ、だからこう上を見てるんですね、そうです、空を見て自分のこう反省をしてるんですね、忘れちゃうって言ってるけど、うん、忘れないでってちゃんと自分でちゃんと言ってるよって、そういうね、わかりました、これそうね、はい、うん、でもこのハイデリンが上から言ってるもんね、これはね、そう、そういう感じね、忘れないでって、忘れちゃうけど、うん、忘れないでって言いたいっていうこのマカロンも可愛いっていう、うん、はい、うん、寝て、食べて、トイレにも行ってっていうことね、風呂も入ってもうだって 2. いくつの時代とか本当頭おかしかったなって改めて思いますマジで本当に人じゃない生活してた気がする、まあ、まあまあまあね、はい、はい、っていうようなことをして、あ、治療これで終わりですね、もうちょっとだけ、うん、もうちょっとだけ、はい、そうで、ルガディンメスを公式コスプレイヤー、はい、公式コンパニオンとしてやってるのに、はい、うんうんうん、なんでアウラメス使ってるんですかっていう、うん、たまにさっきもねちょっとコメントだったんですけども、そうですね、コメントありましたね、はい、言われるんですけども、うん、まあもう単純であのキャラクリをした時に、うん、あ、これやば、可愛いってなって心にグンときたんですよあ、アウラを作ってみた、はい、はい、あ、ちょうどアウラが実装された時の話だ、そう、実装された後ですね、はい、に作ってみたら、うん、むっちゃアウラ可愛いってなって、うん、お、このアウラやばってなって、なるほどね、声がちょっとトーンが低くなるくらい可愛いってなってそれガチの時ですね声のトーンが低くなる、声のトーンが低くなってあ、これやばい、もうこの子にしようって思って、なるほど、ずっとそこからあのマカロンちゃんは、はい、あのアウラのダメで、最初はルガディンの女性で、その自分がやってる格好とすごい寄せた格好だったりとかしてたんですけども、一回何の気なしにアウラ作ってみたら、うん、おってなってこれはってなって、それはでもグッときたんだったらしょうがないですよね、もうね、だってもう可愛かった、可愛くないですか、うん、ずっと可愛いでしょって言い続けちゃうと思うんですけど、いや可愛いんですよ、可愛いは可愛いですけど、あの、まあか、もう思考がおっさんですけど大丈夫ですかいやいや、でもコメントでもみんなおっさんだおっさんだ、いやもう誰がおっさんじゃい可愛いも可愛いからしょうがないですよ、それはもうおっさんだろうが、うん、心がおっさんです、お子様だろうが、うん、もう幼女様であろうが誰でも関係なく、うんうん、グッとくるものはグッとくるんですよ、あ、まあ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 、それはね、そう、すごい可愛くて、そこからもうなんか自分に寄せるとおこがましかったなっていう気持ちになって、ネトゲあるあるのうちの子が一番可愛い、そう、うちの子が一番可愛い、やっぱりそう思ってるんだ、他の皆さんももちろんそれぞれいいところがあって、まあまあまあ、たくさん可愛いんですけども、うんうんうん、やっぱり最終的にはこの見た目を見ると、うん、ああ戻ってきたっていう、可愛いっていうやっぱこれだな、なるほどね、っていうなんかもう実家のような安心感、あ、はい、親の顔より見たうちの子みたいな、そんな感じになってくるんですよ、ね、親の顔の方が絶対見てるからもっと親の顔を見ろって言われるやつですけどグッときたからもしょうがないなっていう、なるほど、はい、はい、という感じですね、あ、これで、これで、あ、はい、はい、というわけでこれでひとまず、見てくれてありがとうございますということで、はい、これからどうぞよろしく皆様お願いいたします、はい、長々とお話し付き合っていただいてありがとうございました、はい、はい、いやすげー続いていくよってことでね、まあ、1日18時間見てたらそれは可愛いんですよね、やっぱりねすごいな、なるほど、いやでもね、その14への愛がすごい詰まったプレゼンだったと思います、はい、ちょっと拙いそのパワーポイント能力だったんですけども、うんうんうん、皆さんどうですか、コメント、まあ、見てますけども、はい、こういう方です、うん、山口さん、山口圭さんでございます、はい、あの一番最後の方のページにあった写真が何枚か載ってたやつ、うん、全部あれはルガディン女性の格好のやつですね、はい、そうですよね、はい、知ってた知ってた、すごい分かりやすいコメントですね、ありがとうございます、すいません面白いおっさんですねって言われてるすいません、ありがとうございます、まあ、コスプレしてっていうのはね、放送はね、あれほら公式の方の衣装だからね、あれはね、あ、そうですね、そうそうそう、全然私としてはなんですけども、うん、あの衣装を持っていらっしゃるのがスクエニさんで、うん、あれ結
構大変なんですよ、うん、ですよね、なんか持ってきてくださるのもすごい大変で、うんうんうん、すっごい大きいコンテナに入っていって、あー、なるほどね、でウィッグとかも含めてすごい、うん、あのきちんと管理してくださってるので、多分なんかその社内的な印鑑を押す人が多分いっぱい必要なんだろうなっていう案件になりそうな感じなのでいやと思いますよ、ここぞという時にね、もしかするとお願いをしたら ね、来させていただけるかもしれないけれども、うん、そうね、大体ちょっとそんなやすやすと持ち出せるものではないという空気を私はこの8年で感じ取っているので、いやなんとなくお察しいただければと。いやね、いつかね、うん、私もね、なんかルガディーンとかのね、うん、格好してみたいなとは思ってましたけど、いいじゃないですか、ルガディーン男性役いかがですか。でもなんかどっちかっていうとなんか、はい、キャラ的にはもうアジドマル児童とかじゃねえのみたいなとこちょっとお腹出ちゃってみたいな。生像とかどうですか。生像ね、わかりやすいよね、うん、あの白目で死んだような目をしているナマズオみたいなね。まあまあそうで、うん、ウペペって言って、うん、ナマズオは割と似合う気がナマズオか、なるほどね、ナマズオ考えたことドン・バウスリー、もうドン・バウスリーほどじゃねえのよ、もうちょっと欲しいですね、そしたらね、なんかね、いつも思うんですよ、はい、いつもっていうのも変だけど、はい、何かコスプレを自分がしようかなっていうふうに思ったら、うんうん、何がいいかなって考えた時の体型が中途半端なんですよ、もっと太ってればあるんですよ、はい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 、そうだけどすげえ中途半端なお腹の大きさだな俺っていうので、小太り、小太りっていうのがねもろ言ったね、うん、あの何もかぶせない、そういうつもりじゃない、カバーをかぶせないで直撃だもんね、ごめんごめんなさい大丈夫大丈夫、あの、うん、もっと今までもっとガンガン言われてたから大丈夫です、うん、このジジイとか言われてたから全然大丈夫です、あのむしろ皆さんそういうの期待してるんで、いやあのとにかくね江戸さんと一緒にパーティー大丈夫っていうコメントがいっぱい入ってて、うんうん、はい、そうで大丈夫かなっていうのを私が、うん、ほら一応メインが戦士でやってるじゃないですか、うん、はい、タンクでやってるから、はい、そうそうそう、でなんかメインジョブかぶっちゃうんじゃないかなみたいなのがあったりとかして、ちょっとでね、それで足引っ張っちゃったあれかなみたいな、ちょっと、あ、いやいや全然それはそれで言うんでですね、言うんですね、言うんで、なるほど、はい、言っていただけるんだったらありがたいです、はい、もうちょっと言うのやめてほしいなって思ったら、はい、あの言ってくださいちょっと今日はここまでって言ってください言ってください、はい、だからあれなんですよ、いやでも、うん、言われないと分かんないこともあるじゃないですか、そうそうそう、世の中にはやっぱり、うん、分かんないですよ、そうそうそう、うん、どうしてこれができないのか分かんないけど、うん、でもできないもんできないなっていうところで止まっちゃったりするじゃないですか、でも、うん、それはこうだからこうじゃないかっていう、うん、なんか一言があると、うん、もしかするとそれを求めてる人だったら、うん、なんか、あ、なるほど、だからこれができなかったんだなとか、うん、かもしれないし、そう、ね、そう AOE がなぜ見えていないのかっていうのも、うん、もしかすると、うん、HUD そのハットが悪いのかもしれないし、うん、そうそうそう、見てる場所がこう分散してるか悪いのかもしれないし、ね、うん、それか本当に能力の衰えなのかもしれないしっていうところが分かんないじゃないですか、うん、そうですね、うん、ギスギスはしないようにねって言われてるんで、まあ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 、そこはね、はい、うん、そこ大丈夫です、楽しくやりましょう、はいまあね、うん、まあ、今日発表で、はい、まあ、クラフト委員会もそうですけども、はい、FC の人たちも、うん、多分すごい楽しみにしてると思うんで、はい、まあ、一緒にね、うん、楽しくとにかくやっていきたいなと、まあ、はい、グレムリンも言っていましたけども、はい、NGC はみんなで楽しくわちゃわちゃと、はい、14をやっていく番組だと、はい、いうことなのでね、はい、うん、そこは、ね、バトルだけじゃなく楽しくいろいろねやりたいですね、そうですね、うんうん、なので、ですね、2月から、はい、まあ、そもそも何やんのというところも含めて、うんうん、ちょっとスケジュールの、はい、表というか、まあ、はい、スクリーンショットを用意してますので、はい、はい、じゃあそちらを出しましょう、分かりました、はい、こちらでございます、ほうほう、はい、シーズン6の2月のスケジュールでございます、はい、はい、初回2月の3日は、うん、なんと夜波ダークアポカリプスに挑戦、いきなり24人アライアンズレイドいっちゃうということですね、はい、ですね、はい、これは、うん、まあ、まず、まあ、できるだけ皆さんと一緒にね、はい、まあ、コンテンツに行きたいと、うん、山口さんと一緒に行きたいというところがありますので、はい、まあ、24人のレイドが一番、はい、まあ、人数多いですから、うんうんうん、まあ、まずはそこに行って、はい、まあ、どういう風な感じでね、はい、やるかっていうのは、まあ、メイン画面、はい、山口さんの画面でやっていただいて、はい、私の画面見せたくないけど、ね、はい、いやもう見ますよこれ、ちなみに、はい、この時どうしますか、私一応その、はい、まあ、タンクと、うん、あとはまあ DPS 侍ですけども、はい、
が出せますけど、ね、あどうしますかね、うん、私じゃあ最初一応その、はい、どうしよう白でいっていいですか。なるほど、あのマカロンで白って書いてありましたからね、メインでね。一応最初は白で一応ね、その江戸踏みの時もタンクとそのヒーラーっていう形でやってもらったんですけど、はい、私、はい、まあ、ノラとかでコンテンツに行った時に、はいはいはい、ふみちがすげえヒールをしてくれるんですよ、はいはいはい、だから、うん、ノラで行くと、うん、ここまで HP 減ってるけど俺大丈夫ってなるんですよ。あすげえ手厚い看護を受けていたんだなっていう、はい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 、ふみちさんの優しさがヒールとなって、優しさっていうか多分いやお前絶対死ぬなよってあれはおめえが死んだらダメなんだぞっていう、うんうんうん、あれ謎のプレッシャーだったんですけども、うんうん、なのでちょっとあのヒーラーから見て、うん、こいつやべえタンクだと思うかもしれないですけど、はい、そこはちょっとご容赦いただいて。でも逆に言うとなんでやばいのかがヒーラーしてるのが分かりやすい気がする。あ なんでそんな食らってんだろうなっていうのが、ね、多分ね、これで吉田さんにも言われたんですけど、はい、うんうん、あのバフタケって言われた、はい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 、バフタいてるんだ、まあ、バフタいてないのは問題外ですよね。何のために存在してるスキルなのかを考えてほしいなって思うんで。いや、あのタクですよ、はいはい、タクんだけどタイミングがなんかタイミングがやっぱない。あで、じゃあまず、うん、どうしてこのバフはこういう効果なのかっていうところを、はいはい、ちょっとふわっとだけ、はい、もう一回考えるといいかもしれない。もう一回、そうですね、このバフはこのくらいの時間、うん、このくらい軽減してくれますっていうのを、うんうん、もう一回整理だけすると多分いっぱい敵がいるから、これはじゃあこの強いバフにしようみたいな感じで、うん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 、いけるんじゃないでしょうか、ね、はい、じゃあ一旦、まあ、24人のレイドっていうのもあるので、はい、うん、そこでちょっと、うん、まあ、私の立ち回りも含めて、はい、で、まあ、白魔導士としての、はい、山口さんの、はい、立ち回りをみんな見てもらって、その立ち回りが見せれるほどじゃないですけども、本当に恐れ多いので、はいはい、まあ、どちらかというと、まあ、みんなで一緒に遊びましょうではあるので、そうですね、ワイワイやっていきたいなと思ってます、はい、でございます、はいはい、そしてその次ですね、なんと2月10日、うん、2回目になりますね、はいはい、シーズン6の2回目、はい、FC ハウスにあるマイルームを皆さんの、なんだかんだで512人ずっといっぱいな状態ではあるので、うん、まあ、もちろんログインしてない方もたくさんいますけども、はい、でもかなりの人数が、うん、うちの FC はログインして遊んでいるということなので、はい、今初めて FC の方に言いましたけども、もちろん、はい、うん、あのマイルーム訪問されますんで、お訪問しちゃうぞ。なので、はい、皆さん、はい、自分の、ね、自慢の、マイルームを作っておいてください。時間の許す限り回ります、はい、はい、5人とかやってください。そうですね、そうですね、最低10人行きたいですね。うん、あ、限定が被る時ももしかしたらあるかもしれないですね。それちょっとその時は繰り越しになると思ってください。はい、はい、うん、いや、今告知なんだけど今日じゃないと言えなかったのよ。そうですね、この先どうするのかっていうところね。そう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 、本当はもっと早く、まあ、そしたら第1回マイルーム訪問だから、うん、第2回第3回ってもしね、そうですそうです、うん、それができるといいかなという、はいはい、ちなみにマイルームなんかすごいいじったりはするんですか。はい、家も持ってるし、うん、そのマカロンの方でもアパルトメント買ったりとかもしてるんですけども、うん、もうびっくりするくらいハウジングセンスと能力がなくて、シーズナルイベントで家具もらうじゃないですか、はい、あれを置いてあ、なるほどね、はい、とりあえず置いとこうかみたいな、はい、あるし、はい、ポケットに入れてもしょうがないから、はい、とりあえずなんかこのテンテケテンってしてるやつとかテンテケテンなんか置いとこうかな、はい、置いてるだからちょうど、まあ、なんだかんだ言ってうん、うん、5人とかってことはないと思うんで、うん、ちゃんと作ってない人がね、うん、そんなにいっぱいって感じじゃないと思うんで、はい、いやでもなんか真っさらなお部屋にね、なんかポツンとあってもそれだけでも、それはそれで逆にね、面白いですし、うん、でどうしても来てほしくないっていう人は言ってくださいって感じではあるんですけど、それはもうなんか設定で閉めちゃえばいいんじゃないですか、うん、あ、そうですね、設定で閉めれますよね、閉まってるところは入らない、うん、来てねっていうところは行けばいいと思うし、うん、そうですね、うん、はい、なので、はい、マイルーム訪問をちょっとやって、はい、FC の皆さんとね、うん、ちょっと交流をしたいなという感じになっております、うん、楽しみによろしくお願いします。ちなみに今日なんですけど、私ログインしてますけども、はい、1月の放送って今日で最後になっちゃうんで、うんうん、この後、放送の後、来週はないってことですね。そう、来週ないので、はい、FC 募集、今日入りたいという方いらっしゃったらお並びください、はいはい、浜辺でお待ちしておりますので、はいはい、よろしくお願いいたします。そして、はい、2月17日は、ごくハーディスト、いきなりぶっ込みましたね。ですけどもついだって、うん、先日6日くらい前にハーディス、はい、1週間前か、ね、やったばっかりじゃないですか。そうなんです、もう僕いけるんですか、いけるかどうかって話する
まあまあ、行くことはできますよ。解放すれば誰でも行けるんですから。そういうこと、はい、いや、ここは逆に、あれなんですよ。あの、山口さんのそのタンク。メインというそのタンクを見せてほしいなっていうのがあって。いや、でもね、それね、はい、結構ハードル高いんですよ。一応言っときますけど、いや、メインでもいいんですよ。いや、全然どっちでもいいんですけど、うんうんうん、メインでそのタンク、ウィンチョブ、うん、ん、うん、メインキャラは一応、うん、タンクでずっとやってきてはいるんですけども、はい、それが、うん、例えば絶をクリアしているからこの人はすごい上手い人だって思われたら困るんですよ。それは確かにそうだ。そう、困るんですよ、うん、そういうわけじゃないんですよ、うん、下手な人でも何度も死んで何度もやって、うん、何度もイメトレをすることによってクリアすることができるコンテンツ、もちろん他のパーティーメンバーさんの協力もあって、はい、うん、でそういう全部が含まれて、うん、自分の中で反数しきって、うん、この間のコンテンツをクリアできるっていうところがあるから、だからなんかこの人むっちゃ上手いんだなふんみたいな感じで見られると困る。そう、なのでその上手いとは別に言わないからさ、はい、うん、っていう話じゃないですか。お願いします。そう、あの、自分はこういう風にやってきたぞっていうものでいいと思うんですよ。わ、うんうん、かりました。じゃ逆になんかあの、はい、ここのスキル回し下手くそだねっていうところがあったらむしろ教えてほしいかも。私からじゃなくてね、視聴者さんから、はい、私はもうそんなの言う資格がないので。そうですね、はい、あの、大丈夫です、はい、大丈夫ですよ、はい、ありがとうございます、はい、ですね。で、なので、はい、その時ちょっと悩んでるんですけど、そこは、うんうん、まあ、タンクで行くんだったら、うん、私はタンクじゃやっぱあれだから、うんうん、侍で行くか、お、侍で行くか、はいはい、参加しないからなんですよ。おー、そう、あの、うん、私が参加することによって、はい、山口さん画面だと言うのに、はい、お前いつも死んでんなみたいになっちゃうとあれだから。でも、うん、極ハーデスは、DPS さんがやば、うん、なんかこう、うん、割と分かってなくて、うん、ダメになっちゃうところは、うん、フェーズ2くらい、うん、じゃないかな。今から俺がヒーラー練習してやるとか地獄だろう。そのパーティーに入った人がかわいそうだろう。山口さんだけじゃなく。でもほら、江戸さん参加しないの嫌だなって言ってる方いますよ。ほら、それ、うん、あの、どこまで本気度を見てみたいわ、そのコメントの。あ、え、ぶっちゃけた話、うんうん、お侍はどのくらいいけ る,、うん、いけるんですか。何ですか。お侍さんはどのくらい、その中ではいけるなっていう気持ちになっていらっしゃるんですか、はいはい、まずお侍さんは。ぷよぷよでいうところ、はいはいはい、3連鎖ぐらいじゃないですかね。あ、うん、おー、うん、3連鎖か。一旦そこまではやるわみたいな。あ、なるほど、うんうん、え、3連鎖どう思いますか。私はぷよぷよが別にうまくないんで4連鎖程度の女なんで何も言えないんですけれども、3連鎖か。大きく出たなって言われたもん、3連鎖ですら。あ、なるほどね。あ、毛が生えたビギナ ー、 おー、スキル名と技の内容が一致してない。お、肉人を叩いてほしい。そうですね、あ、そうね、やるんだったらそうだよ。見える範囲で組めるのが3連鎖、うん、あ、なるほど、うん、そうそうそう、見える範囲であくまでっていう、その先もで考えてっていうのは、はい、ちょっとって感じですよね、うん、あの、本当にやります。ちょっと待って、どっちの話それ。侍用の話。いや、侍、それでも参加するかしないかの話。いや、参加はしてもいいと思うんですよ、うん、それで、うん、だって別にあれですよね、極ハーデスクリアしようっていう趣旨ではない、うん、あ、まあ、どっちですか。やれるんだったらもちろんクリアまでやりたいと思いますけど、うんうん、まあ、時間もあるんで、うんうん、そうそうそう、やるところで頑張りたい。なるほど。気持ちの話、はいはい、うん、ギミックは知らずに行って、はい、あ、そうですね、私はわちゃわちゃしながらってことですよね、はい、うん、でもタンクがやばい方がやばいんですよね、極ハーデス。あ、そうなんだ。そう、タンク仕事多いんですよ。ああ、まあ確かにハーデス、うん、そう、ちょっと大変でしたね。そうですよね、落ちたし、極はね、落ちたんですね、うん、極はね、もっと大変なんですよね。うわー、怖いよー。いや、全然だから、それで、うん、だからやってみて、うんうんうん、まあ、2人タンクっていう計画もありますもん。あ、2人タンクでもいいですけども。あ、ジョブは選手なんでしたっけ。ね、暗黒が一番回しやすいですね、はいはいはい、であれば、うん、ダブルタンクっていうのもある、うんうん、私が一応選手でっていうやり方、うんうんうん、
あの全然どっちでもいいですよ、はい、私としては。まだちょっと時間まあまあそうですね。だからその間に江戸さんがどれだけ目次を叩いてこれたかっていうところじゃないですか。どっちの？いや参加する方の、あそか参加したい方のジョブで。タンクの方がいいのかな。うわあ。ちょっと考えます。わかりました。はい。はい、あーあダブルタンクね、ダブルタンク初めて一緒に組むダブルタンクでもいいかもしれないですよね、内容としては、はい、うん、スイッチとかがどんだけあるのか知らないですけども、スイッチはあんまりないかな、うんうん、ああなるほど、うん、はい、うん、そうですね、うん、そんなにないかなやっぱりね、あのそうそう無理はできんから、うん、そうですね、そうですね、5カーデスのタンクはね、死ねないんですよ、まず。あ、そもそもの話ね、そうそうそう、1回でもやられちゃいかん、どこに行っていいかみたいな、ちゃんと起き上がってないとダメみたいなところがあったりする。基本的にはあんまり死ねないから、なるほど、頑張ろうぜっていう感じだけど、あタンクでやろう、やろましょう、やろましょうやろましょう、もう別にやろうっていいっすよやろう、もうあの敬語とかいいんで大体みんなスポーツ、あの、はい、始まるともっとため声になっちゃったので、はい、それで最初から言っときます、最初に言っときます、そこはね、あの全然問題ないです、はい、やりましょう、はいはい、分かりました、じゃあちょっとじゃあそこまで考えます、分かりました、はいはい、まあ、目次に叩いて一緒にやっていきましょう、はいはい、じゃあ、17日が一応それです、もしかしたらそのメンテとかのやつ前後する可能性はあります、うん、前後ってことはないけど後ろ下がるか、うん、はい、はい、で、まあ、2月の最終日24日は、山口さんと、うん、江戸さん用のキャラクターのね、うん、あのミラプリをみんなに考えていただいて、それのコンテストをちょっとやりたい、はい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 、はい、前の踏みの時もちょっとやったんですけど結構昔なんで今はもう全然その好きに着てますけどね、うんうん、コンテンツに行く時はこれを着るっていうのをあのみんなが作ってきてくれて、うんうん、まあ、FC ハウス内に一応ステージ作って、はい、次の方どうぞみたいな感じで、うん、見ていって、うんうん、お互いの、まあ、自分の、まあ、気に入ったそのミラプリを、うん、まあ、今後放送で着ていきましょう。へえ、うん、面白そうですです、うん、なのでいろんな方がね参加してくれて、うん、いろんなミラプリで、はい、うん、これを着てくださいみたいなのを見せてくれる、うんうんうん、っていう形になるので、はい、まあ、バトルやってバトルじゃないやつやって、うん、バトルやってバトルじゃないやつやってみたいな感じで、ちょうどねこういい感じにこう緩急つけつつやりたいなというふうに、はいはい、思っておりますので、はいはい、なのでこれも、うん、皆さん、まあ、これに関しては FC だけじゃなくてもいいと思っているので、はい、放送を見ている方でっていうところで、まあ、ちょっと、はい、どのぐらいの人がやってくれるかが分かんないんで何とも言えないんですけれども、うんうん、あまりにも多くなっちゃうともしかしたら抽選の可能性がある、うんうん、はあります、はいはい、うん、なので、まあ、1ヶ月半ぐらいになるのかな、うんうん、もうちょっと少ないぐらいかな、うん、の期間があるので、はい、まあ、ミラクプリこういうのあるんですよっていうので、まあ、放送でこういうの来てくださいねっていうのを皆さんちょっと考えていただいて、はい、どんな作品が生まれるか、うん、はい、参加しない方もお楽しみにという感じでございます。はい、楽しみですね、はい、ですね、うん、で、まあ、3月以降は、まあ、メインストーリーが 5.0 は終わったんですけども、はい、まあ、私の方 5.1 とか2とかも多分来ると思いますけども、うん、その辺やっていないので、まあ、そこ触れたりとか、はい、いろいろやりたいことっていうのは、うん、それこそ麻雀とかもやってみたいとは思う。やりたいですね、麻雀ね。麻雀ちなみにどうなんですか、ドマ式。いやいや、もう初心者に毛が生えた程度。毛も生えてないかもしれない。ルールは分かるんですよね。どうしたら上がれるかっていうところの最低限は分かってはいると思う。頭3つ揃えてみたいな。でも、なんでチーとかポンとかしちゃいけないのかはあんまりよく分かってないなみたいな。リーチってしてくれないとリーチが分かんないなとか。あ、なるほどね、何が危険牌なのかとか分かんないから、だから14の麻雀はありがてって、うん、そう出てくれるからね。から危険牌がとか、うん、だから14の麻雀使って一緒に麻雀皆さんとやりたいですね、うん、そうかそうか、うん、なるほどね。頭2つかな。もうダメかもしれない、うん、頭3つじゃないですね、はい、そうっすか、全然違う。初心者に毛も生えてなかった。
なるほど、まあもちろんやり込んでる方、すごい麻雀できる人もいるし、そうじゃない人もたくさんいるので、そういう意味では初心者枠みたいな感じで参加していただいてやるっていうのは全然いいんじゃないかなと。おお、私の方が多少できるぐらいだと思うので、イメージ的には今の聞いた限り、なので、まあ参加してもいいし、まあ視聴者3人と山口さんっていうのもある。あとは逆に、その次の回で、あと回というか、まあ放送時間内にもし収まるんだったら、私と他3人、もうちょっとだけの人、レベル的にっていうのでやって、それを見ながら、これなんでですかみたいなのをみんなで見てもらいつつとか、っていうのも全然ありかなと。麻雀を勉強していきたい。勉強したい。大変なことになりますよ。私もなんかカッてやりたい。カッてやりたいってこと。はい、でございます、はい、という形でですね、まあ2月も、2月もというか2月から、改めましてシーズン6となりますので、皆さんまた、長期になると思いますけど、6年超えましたんでね、すごいことですね、本当に。これからまだどのぐらいやるかわかんないですけども、はい、山口さんよろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いします。はい、皆さんよろしくお願いいたします。お願いします。1個だけ最後に気になっていることを聞いてもいいですか。はい、私このめっちゃ白飛びしてませんか。そんなことないですか。いや、そんなことはない。いや、なんかもともと色は白目ではあると思うんですけど、すっごいなんか、ちょっと抑えた方がいいかな。いや、全然いいんですけど、なんかこの人白くてよくわかんないなってなってないかなっていうところだけが気になってて。今ずっと返しのモニター見てて。いや、でも可愛いよって言われて。ありがとうございます。テカってる。女優ライトってな。光の反乱が起きてる。ちょっと抑えた方がいいかな。じゃあね、飛んではいないけどね。わかりました。じゃあまあまあ大丈夫か。はい、ちょっと抑えます。大丈夫そうなら大丈夫ですね。なんだったらだからもうちょっと照明増えるんだけどね、今後みたいな。あ、そうなんですね。下からも入れないと、あの影が。そう、ちょっと黒巻きに。やっぱり黒巻きが、安定しないのもある。難しいですよね、黒巻きのね、光っていうのは。なので、まあそこは抑える。まあ、単純に場所ちょっと前なのかもしれないですね。なるほど、はい、はい、まあ、ここで光の反乱が起きていくかもしれないんで。闘牛山口ってさっき書いてあったけど、闘牛山口ってやだな。なんだそれ。ちょっとなんかね、ギスギスしだすと闘牛山口って言われるかもしれないですね、もしかするとね。やばい、俺がハーデスあたりで出てくるかもしれない。どうしよう。やばいやばい。いや大丈夫ですよ、平和に、平和に行きましょう、平和にね。わかりました。平和に行こう。はい。はい、です、はいはい、というわけで、なんだかんだ言って結構喋りましたね。そうですね、すいません、長々と。1時間半になりましたけども、はい、皆さんありがとうございました。はい、それでは次の放送は2月3日、はい、月曜日からとなりますので、はい、はい、SC の方、はい、夜はに、ね、一緒に行きたいという方ね、アライアンスで募集ですよね。そうですね、はい、はい、お待ちいただければなと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、山口さん、なんか告知ありますか？特にないです。なんかツイッターでとかはこれですか？あれば、ツイッターはありますけども、はい、なんか別にそんなに大したフォローしてねみたいな。あ、じゃあ気が向いたらフォローしていただけると 山口系っていう名前でやっていますので、はいはい、気が向いたら大丈夫です。いつジジイと呼ばれる日が来るのかって。いや、そんなこと言わないですよ。言わないです、ね、そんなこと言わないです。あ、ツイッターフォロー済みだって。ありがとうございます。猫の写真が多めだと。ありがとうございます、本当に、はい、あったけえな、みんな。まあ、NGC の視聴者特にね。いや、本当にそうですよね、はい、あったけえ、皆さん優しい方たちが多いので、はい、うん、甘えすぎないように頑張りますので、はい、いやいや、こちらこそよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、とりあえず一緒に目次殴りましょう。そうですね、わ、はい、かりました。はい、はい、というわけで、はい、今日の放送はこれにて終了。1時間半ありがとうございました。では NGC からの告知でございます。はい、NGC、とりあえず14に関しては、この後ですね、エンディング中に、FC 募集、はい、今入りたいという方いらっしゃいましたら、お並びください。はい、江戸さんの前に、江戸さんと今クレーマージュンが横に並んでますけども、はい、そこにお並びください。はい、です。よろしくお願いいたします。はい、はい、で明日の放送ですね。明日は、
22時から、はい、エイリアンウェア生放送でございます、B シミュレーター、8になるやつですね、ミニーさんがね2回目になります、うん、はい、そちら続きをやります。よろしくお願いいたします。エド VR ね、ちょっと待ってちょっと今週待ってください。来週から始めたいと思ってますイメージ的に、はい、ちょっとねいろいろやっておかなきゃいけないのが多すぎてちょっと間に合わんかなという感じなのですいません、はい、よろしくお願いいたします。はい、そして22日はですね、二曜生放送が21時からありますね。こちらおきっさん2回目になります。そちらもよろしくお願いいたします。そして23日の、20時からになりました、モンスターファーム。はい、20時から予選始めて、予選というかトーナメントの最初の試合をやっていきますので、1時間選手より早いので、早めに、帰宅してください。よろしくお願いいたします急げ帰宅、はい、事故ないように気をつけて、商品を用意しますんで、うん、はい、当日言います。はい、よろしくお願いいたします、はい、そして24日は21時から龍が如く7生放送、うん、はい、2回目でございますけども、はい、こちらはですね、声優の後藤弘樹さんと、同じく声優の市川葵くんいらっしゃいます。はい、こちらもお楽しみによろしくお願いいたします。はい、以上でございます。はい、はい、盛りだくさん、告知も、そうですね、はい、今年は山口さんも入っていただいて、はい、チームも、はい、うん、頑張る、うん、まあまあ無理なく頑張っていきますね。あんまり詰めてもね嫌いになっちゃうから、はい大丈夫です、大丈夫です、楽しくやりましょう。全然フォーティーン嫌いじゃないんだけどな。いやだから多分 なんでできないのか一回考えた方が早いと思うんですよ、ね、あ、すいません、なんかできないって決めつけてるわけじゃないんですよ、ごめんなさい、なんか違うんですよ、悩んでるのかなって思ったから言っただけだって。はい、大丈夫です、頑張ります。なんか気になることがあるんだったら一緒に解決していきましょう、はい、聞きましょう、はい、一緒にね、あの多分視聴者さんも教えてくれると思うんで、はい、聞いていきましょう、一緒にね、はい、はい、よろしくお願いしますはい、あ、そしてこのあとね、SC のやつあるんですけど、その後 C パートやります。またいつもの通り、放送の終わりにですね、あの C パートとしてプランクチャレンジをやっています。はい、筋トレです、はい、お腹こうやってグッてやるですね、グッてやってね、はい、グッてやる、それやりますので、はい、今日から、まあ、5日間連続でやりますので、うん、皆さん今いる人絶対全員参加ね、はい、よろしくお願いします、はい、コメントが止まる、そうです、うん、プランク中コメントが止まるやつです、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。以上です、はい、はい、それでは2月3日からの山口さん出演、お楽しみに、はい、それでは皆さんさようなら、お願いします、ありがとうございます、さようなら、ま